3時からなんと7時までずっとジャズをたっぷりと聴いていただいておりますけれども、私たちはあのブラジル音楽というね、あのちょっと毛色の違った音楽を今からやります。サンバとかボサノバとかいろんなブラジル音楽ありますけれども、私たちはあのブラジリアンロック系のバンドですので、あの速いテンポの曲が多くてね、あっという間に終わりますんでね、はい、あの今ちょっとトイレ行きたいなと思ってる人我慢してください、もうすぐ終わりますんでね。でも私たちを含めあと残り2バンドね、全部で3バンドなんで、ここまで来たら皆さん最後まで聴いて帰りましょう。ほんまによろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで1曲目はザズエラという曲をお届けします。私秋と言いますので、はい、ちょっと言えないでください、時間巻いてますので押してますのでね、はい、あのですね、まああの今年の夏は本当にね暑かったですけれども、ちょっとねここでもう少しすぐ涼しくなってきたということで、皆さんにもねちょっと秋の気配を感じいただこうと思いまして、ちょっと皆さんね鈴虫の音色を、これが怪しい、これね鈴虫笛って言うんですよ、あのみかんの木でできておりまして、ちょっと吹いてみますね。発車おらい聞こえるこれ、いやね皆さん鈴虫聞こえる、こういうのってね、あのね木のもんなんですよ、あの鈴虫やと思って聞いたら鈴虫の声に聞こえるし、なんやそれはもう不祥な笛やないか言ってしまったらまとまる話もまとまらないわけですここはね一つね皆さんの想像力の翼をドワッと広げていただいて、これみんなで鈴虫やと思い込みましょう、はい、いいですか、わかりました、ついてきてくださいよ皆さん一人にしないでくださいね、逮捕する行きますよ、ここはジャングルの中、動物の遠吠えが聞こえ、そしてバサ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 鳥の羽ばたく音が聞こえ、いいよいいよそんな感じ、そして暗闇の中からどこからともなくかすかに鈴虫の声が
Oh,
友達。